側です。ドアが開くとき、手を挟まれないようご注意ください。お子様連れのお客様は十分にご注意ください。
の続きはおやめください。お急ぎの場合は地下自由通路をご利用ください。しばらくお待ちください。踏切の続きはおやめください。お急ぎの場合は地下自由通路をご利用ください。しばらくお待ちください。踏切の続きは左側ご通行ください。お待たせいたしました。